アメリカンフットボール。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。それに魅了された友が、巨漢が、悪漢が集まり奮闘し、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間も戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界が生まれようとしています。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここに再現されようとしています。もしかするとここから世界は劇的に動き変わるのかもしれません。皆様こんにちは、道楽屋一茶です。令和5年5月21日、場所は九州博多の森陸上競技場にて、2023九州社会人春季王座決定戦、熊本マーベリックス対ユニコーンの一戦がまもなく行われます。試合開始12時キックオフ予定です。本日の博多の森陸上競技場は非常に好天に恵まれまして、快晴のコンディションとなっております。風は微風、非常にそのコンディション整いやすい状態ですが、しかしこの時期にしては非常に高温になっており、この暑さが両チームによってどのような影響を及ぼすかということが若干の懸念がある状態ではあります。しかし王座決定戦にふさわしいその天候となりました。なおこの試合は九州社会人の春季王座の決定戦であり、そして同時に X リーグジュニアトーナメントでの出場権をかけた戦いでもあります。この試合に勝利したチームが春季王者、そしてジュニアトーナメント出場の資格を得ます。その一戦を迎えようとしておりますのは、手前側に陣取っておりますホワイトの、カラーのユニフォームブラックをまとっている熊本マーベリックス、そして反対側でホワイトのユニフォームビジターとして本日の試合を迎えておりますユニコーンズの両雄となります。熊本マーベリックスは昨シーズンもジュニアトーナメント出場を果たし、そして X3、X2 のチームを撃破しベスト4進出を果たしました。その功績もありまして、今季は準決勝、つまりベスト4での進出権を九州社会人は手に入れております。その勢いに乗りまして熊本そのまま制するかという予想もありますが、しかしその相対しますユニコーンは一昨年その熊本を倒しまして九州の秋季王座を獲得した強豪チームでもあります。共に実力拮抗しているとも見られますこの両雄の一戦がまもなく行われます。試合開始は12時キックオフ予定です。両チームサイドラインに陣取りまして、まもなく試合開始の時を迎えます。さあ審判団がフィールドの中につきまして、これより試合開始までコイントスを行います。令和5年5月25日、場所は九州博多の森陸上競技場です。手前側は黒のユニフォーム、チームカラーの黒をまとっているのが熊本マーベリックス、奥側ビジターとしてホワイトのユニフォームをまとっているのがユニコーンです。ユニコーンキックオフ、熊本マーベリックスリターンで試合が始まります。この試合は1クォーター10分の正式ゲージで行います。
両チーム試合前に檄を飛ばすパドルを解きまして、まもなく試合開始の時になります。まず試合はユニコーンのキックオフで開始する形になります。ユニコーンキックオフキッカーは17番の立岩が務めます。大阪大学出身。対しまして熊本はリターナーを2人配置しました。13番と6番が配属されているようです。6番は田口、熊本大学出身。13番の選手は登録ありませんので後ほど再確認いたします。さあ熊本リターンに入ります。リターナーは23番でした。左方向に展開しまして陣地挽回を図りましたが、自陣20ヤード付近でユニコーンのカバーによりまして倒されました。この位置からの熊本の攻撃となります。リターナーは23番の河津、佐賀大学出身のプレイヤーでした。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行う競技です。ボールを持った選手が倒れるまでを攻撃1回とし、ファーストダウン、セカンドダウン、サードダウン、フォースダウンとその回数を表します。攻撃権は4回、4回で10ヤードを前進し攻撃権更新とするか、相手陣地奥深くにある得点エリアエンドゾーンを目指します。まずは熊本の攻撃です。熊本自陣22ヤードの位置にありましてのファーストダウン点1回目の攻撃に入ります。攻撃権更新、必要距離は10ヤード。まずはランニングバックに起こせました。ハンドオフでボールを託しまして中央突破、キャリア31番味方ブロッカーを生かしまして約5ヤードのゲインを果たしています。まず最初のランプレーを決めたのはランニングバック31番の大黒でした。大阪教育大学出身。この倒れた位置までが攻撃の獲得距離です。従いまして熊本は5ヤード前進し残り5ヤードの状況になりました。攻撃権は2回目の攻撃に入ります。セカンドダウン、従いまして熊本自陣27ヤードからセカンドダウン5。ここで熊本はパス攻撃に出ようとしました。クォーターバック下がりましてターゲットを探しておりましたが、これを見計らってユニコーンがディフェンス陣殺到、パスを投じる前に倒す QB サックを決めました。これにより約8ヤードロスを奪っています。アメリカンフットボールは前進をゲイン、後退をロスと表現します。倒された位置までが前進後退の距離となりますので、熊本は残り13ヤードの攻撃に入ります。ボールオンは自陣19ヤードから熊本サードダウン13、3回目の攻撃に入ります。攻撃権更新の必要距離は13ヤード。インターセプト。さあそしてエンドゾーンには入りましたが、しかしここでイエローフラッグ、反則発生のシグナルが出ております。審判団によりフィールドに黄色いウエスが投げ込まれますと反則発生を意味します。この反則が果たしていずれにあったか、まもなく審判団からコールされます。ディフェンスの反則です。オフサイド、ボールが動く前に相手エリアに侵入しておりました。この反則は軽微ですが、しかし5ヤードの抜体となります。先ほどのプレーそのものが無効となり、ディフェンス5ヤード抜体、したがってオフェンス5ヤード前進する形で先ほどの攻撃の繰り返しです。従いまして、熊本サードダウン8で試合再開です。ボールオンは自陣24ヤード。さあ攻撃権更新、必要距離の8ヤードはどうするか。パス成功、ピッケーパス。ここでクォーターバック5番
オフェンスが一度だけ開始点より後方より投じることができる前パスをロングパスで投じました。それをワイドレシーバー87番見事ディフェンス振り切りキャッチしまして大きくゲイン、一気に10ヤード以上前進しまして攻撃権更新を果たしました。これによって熊本の攻撃は1回目に戻ります。熊本相手陣37ヤードに入りましてのファーストアンテン、さあ一気に状況を有利に返しました熊本。この状況をさらに加速する形になるでしょうか。ここでホイッスルです。ここで熊本前半1回目のタイムアウトを取りました。アメリカンフットボールは双方ともに前半後半3回ずつタイムアウトを取ることができます。まず熊本は一気にこの状況の有利な状況を生かさんと作戦をここで練り直す形を取りました。このタイムアウトを取るタイミングもアメリカンフットボール戦術上非常に重要な要素になります。さあタイムアウトを解けまして試合再開になります。熊本相手陣37ヤードの位置からのファーストダウン10、1回目の攻撃です。攻撃権更新の出場距離は同じく10ヤード、そして得点を上げるエンドゾーンまで37ヤードです。ここをまずランプレーで入りました。ランニーバックにハンドオフしまして中央突破を敢行させます。これに応えまして26番約5ヤードのゲインを果たしております。オフェンスラインマンブロッカーも非常にいい仕事をしています。ボールを持ちましたランニングバック26番は国広、熊本大学出身。熊本セカンドダウン5、2回目の攻撃です。攻撃権更新必要距離は5ヤード。これはユニコーンナイスディフェンス。ここでランニングバックに外へ展開させてキャッチアンドランを図りました。しかしそれをユニコーン63番見事にアジャストしまして逆に約8ヤードロスを奪っています。これによりまして再び熊本は状況厳しい状況に変わりましたが、ボールオンは相手陣40ヤードの位置にあります。攻撃権更新必要距離は13ヤード。さあこの3回目の攻撃、サードダウンでそれを突破できるでしょうか。はたまたユニコーン、これを阻止できるでしょうか。パス不成功。ここでパスプレーにより攻撃権更新を図りましたクォーターバック5番。しかしわずかにこのパスオーバースローとなりまして攻撃失敗という形になります。前パスは失敗しますとボールは元の位置に戻され次の攻撃に変わります。従いまして、熊本はこれによってフォースダウン4回目の攻撃に入ります。さあ最後の攻撃権です。このフォースダウンそして攻撃権更新必要距離13ヤードどうしますでしょうか。フォーメーションを変えました。パントフォーメーションを取ります。キックによりまして陣地挽回を図らんという戦術に変えます。パントはキックによる攻撃放棄となるプレーです。このパントはコントロールされユニコーン陣20ヤードを超えた地点でボールが止まりました。この位置で攻守交代という形になります。これによりまして攻撃権は変わりましてユニコーンの攻撃に変わります。このようにアメリカンフットボールは4回の攻撃権で10ヤードを前進し続けるか、あるいはその攻撃の回数のうちにエンドゾーン相手奥深くにある得点エリアを目指します。さあしかしこれによって熊本のまず最初の攻撃は止まりました。今度はユニコーンの攻撃に変わります。ユニコーンボールオン自陣18ヤードからのファーストダウン10、攻撃権更新必要距離は同じく10ヤードです。
さあここでパスプレーから入りましたが、これは熊本がまずその初手を封じます。クォーターバック中央走り込んだワイドレシーバー13番のパスを投じましたが、これを熊本8番が見事対応しましてパスカットをしています。ユニコーン1つ攻撃権を失いセカンドダウンに変わります。見事な対応をしましたのは熊本マーベリックスの8番の村永でした。佐賀大学出身。ここでユニコーンはパスを投じようとしましたが、クォーターバック13番プレッシャーからスクランブル、急遽緊急発進のランプレートをしました。これによって攻撃権更新を図らんとしましたが、しかし熊本のディフェンスこれに対応しましてゲインを2ヤードに留めております。ユニコーン3回目の攻撃に入ります。ボールオンは自陣20ヤードからユニコーンサーダン8、3回目の攻撃です。攻撃権更新必要距離は8ヤード。不成功。ここでクォーターバック13番一気にロングパスを選択しました。ターゲット18番にその期待を預けましたが、しかしこれは熊本のディフェンス陣ダブルカバーによりパスを阻止しましてパス失敗に終わらせております。ユニコーン攻撃回数1つ失ってフォースダウン、4回目の攻撃に入ります。YouTube チャット欄にもメッセージをいただいております。東亜おじさん様メッセージありがとうございます。今日は他も多くの試合が開始されている日ですので、その中でこの試合を選んでいただけていることを非常に光栄に思います。ぜひご観戦お願いいたします。現在フィールド上はウォーターブレイクが入っております。アメリカンフットボールは審判団の判断でその日の天候に応じてクォーターの半分でタイムアウトを取ることがございます。さあそのウォーターブレイク解けます。試合再開となります。ユニコーンフォースダウン8、こちらのパントフォーメーションを選択しました。これは陣地を挽回することに成功し、熊本陣40ヤード付近でボールデッドしまして、この位置での攻守交代となります。攻撃権は変わりまして次は熊本の攻撃となります。双方とも試合開始の初手になりますシリーズは共にパントという形に終わりました。スタートダッシュお互いにそれぞれ封じたい形になっておりますが、さあその2つ目の攻撃シリーズ、その攻防どのような形になるでしょうか。熊本は2回目の攻撃シリーズに入ります。ボールオン自陣41ヤードから熊本ファーストダウン10。さあまずスクリーンパスを投入しました。スクリーンパスはロングパスを見せると見せかけ、そしてブロッカーをレシーバーにつけてそこからキャッチアンドラン図るプレーです。それをランニングバック31番に託しましたが、しかしこれはユニコーン見事対応しノーゲインに終わらせました。従いまして位置変わらず熊本セカンドダウンの状況になります。失礼しました、3ヤード前進しております。獲得距離訂正いたしまして熊本セカンドダウン7。ボールオンは自陣43ヤードです。今度はランプレー、ランニングバックに託しまして右オフタックル付近を突破を図りました。
オフタックルはラインマンの一番強い外側にあるタックルの選手の外の近いポイントです。最も力が集めやすいポイントとして有名な場所ですが、この位置にランニングバック26番を投入しまして約2ヤードから3ヤードのゲインとしています。キャリア26番は国広です。熊本大学出身。熊本サードダウン4の状況に入ります。ボールオン自陣47ヤード。パス成功、ファースター。クォーターバック5番、ここでワイドレシーバー83番にパス。83番ディフェンスの隙間を見事につきまして、このパスをキャッチし攻撃権更新です。熊本マーベリックスファースター。見事攻撃権更新を果たしたクォーターバック5番は吉村、大阪教育大学出身。取りました。ワイドレシーバー83番は吉村、京都東京工業大学出身です。さあ、これによって熊本は相手陣に再び入りました。相手陣45ヤードから熊本ファーストダウン10。このパスは成功。ここでクォーターバック5番、一気にロングパスを投じました。エンドゾーンに届かんというロングパスでしたが、ワイドレシーバー、しかしディフェンスのカバーがありまして、ここに走り込むことができませんでした。攻撃権を一つ失いまして、セカンドダウンに変わります。クォーターバック吉村、しかしここで素晴らしい強肩をまず披露しまして、ユニコーンのディフェンスにプレッシャーをかけます。熊本相手陣45ヤードからセカンドダウン10。ここで熊本はジェットモーションスイープ、オフェンスチームが1人だけ横ないし後方に動かせるモーションを使いまして、ランニングバック25番スピードに乗って左オープンをつきました。これが構想しまして約7ヤードのゲインです。ランニングバック26番は国広です。熊本大学出身。熊本相手陣33ヤードからサードダウン3。さあ、この3ヤードの攻防を注目しましょう。クォーターバックドローです。クォーターバック5番、ここで自らの足によって攻撃権更新を図りました。さあ、その判定どうだったか。攻撃権更新になりました。熊本マーベリックスファースター。クォーターバック1、その走力とそしてヒット力によりまして一気に攻撃権更新を重ねております。見事攻撃権更新を果たしたクォーターバック5番は吉村、大阪教育大学出身。これにより熊本は再び1回目の攻撃となります。ボールは相手陣35ヤードからのファーストダウン10。今度はランニングバックに託しました。ランニングバック31番、ハンドオフから中央突破を図りましたが、これはしかしユニコーンもディフェンス踏ん張りまして左オープンに弾き飛ばす形でこのランプレーノーゲインとしました。ランニングバック31番の大黒はかつて X2 大阪ガススカンクスにて大阪ガスを優勝に導いたランニングバックです。それほどの選手ですら封じ込むユニコーンのディフェンスにも注目したいところです。さあ、次のプレーはどのようにするでしょうか。熊本セカンドダウン10。タッチダウン。なんと効果でクォーターバック5番右に流れて、そこから一気にロングパス、エンドゾーンに投げ込んだそのパスをワイドレシーバー87番飛び込みまして見事キャッチしまして、タッチダウン成立です。熊本マーベリックスタッチダウンにより6点先制となりました。見事タッチダウンを上げました。クォーターバック5番は吉村、取りました。ワイドレシーバー87番は林は西南学院大学出身のプレーヤーです。
そしてタッチダウンの後のワンプレートライフォーポイントに挑みます。熊本キックフォーメーションを選択しました。このキック成功しまして1点追加です。熊本マーベリックス7点、ユニコーン0点となりました。ここで第1クォーターの時間がなくなりまして第1クォーター終了です。第1クォーター終わりまして熊本マーベリックス7点、ユニコーン0点となって第2クォーターに入ります。